どうも、阪神タイガース応援チャンネルの主、ケンタムと申します。よろしくお願いいたします。いやね、急遽この動画を、音声を撮ってるんですけど、ありがたいことに僕のチャンネル登録者が、チャンネル登録者数が、10人を超えました。イエーイ！ほんと皆さんありがとうございます。いやね、僕もね、常々言ってるんですけど、リアルに、その阪神、リアルっていうか、この、ね、僕が生きている現実というかね、リアルの方で、その阪神タイガースのことについて話す方がいないと、その熱く語れる方がいないということで、この YouTube という媒体で僕の喋りをお届けしていけたらなというふうに思ってたんですけど、そのね、チャンネル登録者というかね、今 YouTuber という職業みたいなものが流行って、それでそっちの方でお金を稼げたらなっていう人たちがいる中、その僕ももちろんそういう風になれたらいいなとはもちろん思ってますよ。だっていわゆる芸能人職というかね、タレント職というかね、その自分がやりたいようなことをやってお金がもらえるっていうのは素晴らしいことだと思うんですけど、僕はまずはその阪神ファンの方と繋がりたいと。まあ、阪神ファンじゃなくても正直いいです。野球ファンの方とね、熱く語り合えるというかね、その、他の球団のファンの方とね、喋っちゃうと、おそらく喧嘩になる部分があるんじゃないかっていう部分があるんで、できれば阪神ファンの、心優しい方と喋りたいということを思ってね、YouTube という媒体でこうやって喋らせていただいてるんですけど、正直ね、知名度もないし、ツイッターも特にやってたわけでもないしって、僕自身を世の中に広めていくっていう行動をしてこなかったにもかかわらず、ありがたいことにチャンネル登録者様が10人を突破するっていうね、僕はね、いや、たった10人じゃないかと思われる方もいると思います。何たった10人で浮かれ上がってるんだっていう方もいると思います。いやいや違うと、少なからず10人の方は僕のチャンネルを登録してくれるっていうありがたいことを、僕はね、モチベーションにやっていけたらなというふうに思っております。というわけでね、皆さん、本当にありがとうございます。というわけでね、この動画、よかったらということもないな、まあね、チャンネル登録とかもね、できれば阪神話をしてる方がね、楽しいと思うんで、そっちの方を聞いて、よかったらチャンネル登録していただければなというふうに思っているんですけど、まあね、一応言っときましょう。本日の動画は以上となります。よかったらチャンネル登録、高評価、コメントの方よろしくお願いいたします。噛んだよ、もうひどいな。チャンネル登録、高評価、コメントの方よろしくお願いいたします。というわけで本日の動画は以上です。失礼いたします。